世界で最も強力な毒を持つクモ、ブラックウィドウ。日本語で黒い未亡人と訳されるこの名前は、その戦慄すべき習性に由来しているんです。なんとこの種のメスは交尾を行った後、オスを殺して食べてしまうんです。そして今からおよそ40年前のアメリカシカゴには、そんなブラックウィドウを彷彿とさせる恐るべき女性がいたんです。1982年6月8日、ある殺人事件が起こります。14発もの銃弾を受けて億万長者の男性が殺害されるんです。そして真相解明は困難を極め迷宮入りに。しかしその数年後、捜査上に一人の人物が容疑者として浮上。それはなんと殺された億万長者の妻、敏腕検事補のミュラー氏は彼女を裁判にかけ、このように指摘するんです。この女性は正真正銘のブラックウィドウ、まさにクモ女なんです。そう、彼女は自分の美貌と巧妙な策略を武器に、それまでに何人もの男を手玉に取り、莫大な保険金を手に入れた悪女だったんです。その額はなんと2億円。億万長者を誘惑し結婚、そして殺害。莫大な保険金の入手に成功したこのクモ女の冷酷な犯行とは。そこには美しきクモ女が張り巡らせた策略の網があったんです。はい、どうも東京都福生市出身のけんちゃんです。5回目ぐらいじゃないですか。ヤミカです。まあね、今回ね、億万長者が殺されて一番最初に疑われるのは、まあ大体その保険金を受け取ったね、奥さんなんですが、まあそれがね、バレずに数年間もの間、逮捕されなかったんです。一体ね、それはね、なんでなのかというと、そこにはね、用意周到な計画があったんです。まずはね、2人のね、出会いから見ていきましょう。狙われた億万長者。今から遡ること42年前、1978年、アメリカシカゴのナイトクラブで黙々と酒を飲み続ける一人の男がいました。彼の名はワーナー・ハートマン。34歳にして億万長者になった彼は、人呼んでステレオキング。音響機器の店を開業した彼は、車に搭載するカーステレオにいち早く高音質のオーディオシステムを取り入れることで、数年で巨万の富を築き上げた男だったんです。一方で、仕事に没頭するあまり、家庭は冷え切り、すれ違いの生活に耐えきれなくなった妻は、二人の娘と共に出て行ってしまったんです。巨万の富では孤独の苦しみには勝てず、離婚の傷は1年経っても癒えないまま。そんなワーナーは寂しさを紛らわせようと、夜な夜な街に繰り出しては憂さ晴らしをしていたんです。そしてその日、そんな孤独なワーナーに微笑みかけてくる女性が、まばゆいばかりの美しさを持ったその女性は自らをデブラと名乗ったんです。まるで天使のようだとワーナーは一目惚れ。24歳のデブラはこの店で働くストリップダンサーだったんです。ねえ、二人きりにならない？デブラはワーナーをVIPルームに誘い込みます。体をすり寄せ、長い手足を絡ませ求めてきたデブラ。ワーナーはのめり込み、その甘美な肉体の虜になったんです。チエチエやな。そんなここネオン街では、実は1年ほど前からある噂が広まっていたんです。それはとんでもない大金持ちが夜な夜な飲み歩いているというもの。デブラはワーナーを一目見て確信したんです。この男こそ噂の大金持ちだと。彼女には金銭目的という下心しかなかったんです。悲しいな。しかしそんなことはつゆ知らず、デブラに惚れ込んだワーナーはデートを重ねます。そして彼女の美貌の陰には幼少期からの苦労があることを知ります。女手一つで育てられたデブラ。一つの缶詰を家族全員で分かち合うような貧しい生活だったんです。15歳で高校を中退し、家計のためにダンサーの仕事でお金を稼ぐようになったんです。そんな彼女の姿をワーナーは昔の自分と重ね合わせたんです。実は彼も19歳の時にドイツから夢を求めアメリカへ渡り、全くのゼロからのスタートを切った苦労人だったんです。だからワーナーはなんとかデブラを幸せにしたい、そう思ってしまったんです。そうして結局出会ってから半年が経った頃、二人は結婚をしました。こうしてステレオキング夫人となったデブラ。ネーミングダセーな。彼女はやがてその本性を表すようになったんです。シカゴ郊外にある大豪邸に住み、きらびやかなダイヤモンドのアクセサリーを身につけ、ロールスロイスを乗り回すようになったんです。欲しいものは何でも手に入れたデブラ。もはやワーナーを完全に支配していたんです。ですが、贅沢三昧の生活はいつまでも続きませんでした。デブラのとどまらぬ欲望は周囲との圧力を生んでいったんです。夫婦が住む大邸宅にワーナーと前妻との間の娘ステファニーが遊びに来た時のこと。高校生の彼女はデブラのある不自然な行動に気がつきます。ワーナーの経営する音響機器のお店の常連にテニスコーチを務める一人の男性がいたんです。彼の名はジョン・コラビック。デブラはこの若くてハンサムなジョンとしばしば見つめ合ったり、意味ありげな視線を交わしたりしていたんです。
エチエチやな。そしてそんな様子をステファニーは目撃。そこでワーナーにデブラとジョンは特別な関係になっているかもしれない、そう忠告したんです。いや、よく気づいたわよステファニー、どんどんデブラ追い込んじゃってちょうだい、浮気する女マジ許せねえからバレてほしいですね。経験談。忠告を受けて以来、ワーナーはジョンに対して強い態度を取るように。そこで勘のいいデブラはすぐにステファニーの邪魔が入ったことを嗅ぎつけます。あなたがもし去らなければ永久に傷つくことになるわよ。半ば脅すようにデブラはステファニーをフロリダの実家に追い払ったんです。またワーナーの前妻であるバシリキもデブラの機嫌を損ねるんです。発端は大繁盛していたお店の経営状態が一転し悪化の一途をたどり始めたこと。ワーナーはその理由を突き止めるため、かつてお店の経理を担当していたバシリキに帳簿の調査を依頼すると、そこで衝撃的な報告が入ったんです。なんと店の資金はほぼゼロ、ほとんど破産状態に陥っていたんです。原因はもちろんデブラだったんです。しかも決して手をつけてはいけないお店の運転資金まで使い込んでいたんです。ところがこの暴露を受けてデブラは反省するどころか、使い込みを暴いた前妻バシリキも激しく憎むようになるんです。こうして経営に行き詰まり始めたステレオキングなんですけど、するとね、デブラはね、悪魔が乗り移ったかのように恐ろしい計画を実行していくんです。デブラは浮気相手のジョンにこんな言葉をかけます。二人で暮らすためにはワーナーに消えてもらわないと。ワーナーの生命保険の受取人はデブラ。つまりデブラは保険金目的で愛人のジョンにワーナーを殺させることを企み始めたんです。ねえ、死体はどうやって始末したらいい？薬品で投下してしまえば証拠が残らなくていい。ところがこの計画はなんとワーナーに聞かれてしまうんです。実は2人の関係を怪しんでワーナーはデブラの部屋に盗聴器を仕掛けていたんです。彼は急いで生命保険会社に連絡、保険金の受取人の名義を2人の娘へと変更、そしてデブラに離婚を突きつけたんです。盗聴器仕掛けてるなんてなかなかやんじゃない、ワーナーさんもちょっと不信感をね抱き始めてるんじゃないでしょうかね、デブラは当然のことながら離婚を固くなに拒否、いかなる協議にも応じようとはしませんでした。彼女の生活はワーナーの資金力に完全に依存していたんです。目当ての保険金も受取人が自分ではないとすれば離婚を受け入れるわけには絶対にいかなかったんです。ところがその数日後、衝撃的な展開が起こります。ワーナーのもとにデブラから一本の連絡が入るんです。離婚の話し合いに応じます。いきなり素直に応じるの、ね、このねファッキン悪女、二股浮気不倫女がね、恨みがすごいわよあんたも、デブラにはねある恐ろしい計画があったんですよね。そしてそれを実行していくんです。ステレオキング殺害。1982年6月9日、シカゴの警察署にデブラがケースを変えて飛び込んできました。夫が殺されました。警察は現場のハートマン邸に直行。そこには血だらけになって死亡しているワーナーが、遺体には14発撃たれた跡が、現場の状況から何者かに襲撃された殺人事件であることは明らかだったんです。本格的な捜査が開始。真っ先に疑われたのはもちろん第一発見者のデブラですが、彼女には揺るぎないアリバイがあったんです。実はデブラ、犯行が行われたと推定される前の晩からワーナーの前妻バシリキとその娘エヴァと一緒に過ごしていたんです。さらに不思議なことに、デブラが自宅でワーナーの遺体を発見した時も娘のエヴァがずっと一緒だったんです。つまりデブラにはワーナーを殺せるタイミングは一瞬としてなかったんです。いやおかしいよ、デブラ絶対犯人じゃない。どういうこと？みんなそう思うんですけど、一体ね、どんなねトゥインクルを使ったんでしょうか。トゥインクル？トゥインクルは違う、魔法じゃなかった。トゥインクル素で間違えました、すいません。次にデブラの愛人ジョンが疑われるんですが、彼にも友人夫婦と一緒に食事をしていたというアリバイがあったんです。その後様々な説が浮上しては消えるも、決定ではなくこの事件は迷宮入りに。でもこれ保険金ゲットってデブラ喜んでるかもしれないけど、保険金の受取人変えてるから、うまくいかないじゃん。娘にワーナーさん変えてたんですけど、実はねデブラさんね巧妙な策を2つ講じてるんです。ワーナーは殺害される前、保険金を娘名義に変えていました。しかし、果たして本当に事件後もその名義のままだったのでしょうか。ワーナーの生命保険の担当者はハーベイ・ルーチさんという男。実はワーナーが殺害される直前、彼の元を訪れる人物がいたんです。その人物は部屋に入ってくるなり、ハーベイのデスクの上に$3000、日本円にして75万円分の札束をポンと置いたんです。そして驚愕の依頼をしてきたんです。保険金の受取人を再び私の名義
ぎに戻してほしい。狼狽するハーベイ。そんな彼の膝の上にデブラは馬乗りにまたがり、こう囁いたんです。頼み事を聞いてくれたらもっと素敵なお礼をするわ。その後、ワーナーの葬儀が行われてしばらく経ってからのこと、デブラの元になんと2億円もの保険金が転がり込んできたんです。もちろんそれはハーベイが手配したもの。雲女の毒牙の犠牲者がまた一人増えてしまったんです。さらにデブラはワーナーの邸宅もそのビジネスも相続、欲しかったものは全て手中に収めたデブラ。まさに人生の絶頂だったんです。デブラにとっちゃもう毎日パーリーナイって感じでしょこれもね。そんなねパーリーナイトもね、長く続かないですよ。悪いことしたらバレるんですよ。天網開会層にして漏らさずってねことわざがあるんですけど、今ねチンチン開会にして何々って言った。というわけでね、それがねバレるっていう日がねやってくるんですよ、やっと。そしてね、そのきっかけはね結構意外なものだったんです。逮捕されたキーマン。ワーナー殺害から3年後の1985年、全くの別件で一人の男が逮捕されます。銃の密売人ケネス・カーネル60歳。カーネルの逮捕時に押収されたものの中に1丁の銃が。これに捜査当局の注目が集まることになるんです。この銃はマック10と呼ばれる珍しい型の軍用マシンガンでした。そしてこのマック10、なんとワーナー殺害事件で使用された銃と同じ型だったんです。さらに密売人のカーネルの驚くべき過去が明らかになります。なんと彼はデブラの浮気相手ジョンと元ルームメイトだったんです。追い詰められたカーネル、友人のジョンに頼まれて銃を調達したことを自白したんです。そしてさらに衝撃的な証言が。デブラが全てを計画しジョンをそそのかせて殺害させた。再捜査が念入りに行われると、ジョンが友人と食事をしていたというアリバイは崩れ逮捕。悠々自適な生活を送っていたデブラの身柄も抑えられたんです。まあね、ちょっとしたこの計画のほころびから事件は一気に解決へ向かったんです。いやでもなんか、引っかかるのはそこじゃない、そのなんであんだけ嫌ってた前の妻と子供と一緒にあの夜は過ごしてたのっていうところが引っかかる。それがね、デブラがね講じていた2つ目の策なんです。そしてね、その前妻と娘を世にも恐ろしい罠にはめ込む雲女の本性が明らかになるんです。裁判ではデブラがいかにして鉄壁のアリバイを仕組んだかということが焦点になりました。そしてワーナーの前の家族の証言で新たな事実が明らかになったんです。実はデブラ、生前のワーナーに対して離婚協議に応じる代わりにある不思議な条件を提示していたんです。あなたの前の家族も含めてみんなで話し合いたい。そしてワーナーが殺害された1982年6月8日、バシリキは娘エヴァと共にピザ店に到着。このお店はワーナーから離婚協議を行うので集まってほしいと指定された場所だったんです。ところがそこに現れたのはデブラのみ。ワーナーの姿はなかったんです。ワーナーは後で合流するわ。デブラはそのように説明。裁判で当時のことをバシリキはこう証言しているんです。とても奇妙でした。私たちのことを嫌っていたのに、あの晩はずっと一緒に過ごしていたんです。そう、デブラはアリバイをでっち上げるため前妻たちを呼び出していたんです。犯行の詳細はジョンの証言によって明らかに。ワーナー殺害はデブラたちが一緒に過ごしている間に行われました。そして遺体発見時にも恐るべき計画があったんです。なんとデブラは娘のエヴァに一緒にワーナーの様子を見に行こうと誘ったんです。鬼畜やな。午前3時頃、2人は車で自宅に到着。そこでデブラがワーナーの遺体を発見すると、別の部屋にいたエヴァのところへ行き腕を掴んで発見現場に連行したんです。そして血まみれの父親の姿を見せたんです。エヴァは悲鳴を上げて倒れ込んだと言います。そして1990年3月、ついに判決の日。愛人のジョンはワーナー殺害の実行犯として懲役16年、密売人ケネスはジョンに銃を手配したことやその他の余罪で懲役20年、そしてデブラは殺害計画の首謀者であり保険金を騙し取ったとして懲役22年が言い渡されました。アメリカ犯罪史に残る保険金殺人事件を起こした雲女デブラ・ハートマン。彼女は2002年9月に仮釈放。出所後のデブラは人前に現れることもなく、今もどこで何をしているのかは明らかになっていないんです。気づいたところで時すでに遅し、一度絡まったら二度と抜け出せないのがクモの巣というもの。皆さんもどうか雲女にはご注意を。